新築の匂いがする。1階が土間のデザイナースルーム。本日の舞台は祐天寺。フォロワー様が東横線でお部屋探しをしてる人が多いという噂を聞いてやってきたよ。1階は相棒と気兼ねなく土足で過ごせる空間。迷子にならないように右上の図面を見ながらついてきてね。この扉の奥には水回りが集結していて、見てこれ、大容量すぎる水回り収納に謎の縦長洗面所。お風呂のサイズ感はこんな感じ。くるっと回って最後はお待ちかねの2階へ。まあ開放感がすごい。この空間10畳もあるみたい。トントンジュージュー、お料理もはかどりますね。実はちゃっかり縦長のルーフバルコニー付きで、奥の扉を開ければ広々した15畳の空間になるよ。次回の投稿もお楽しみに。